カレーは飲み物。どうも原田圭専務です。ゴールデンウィークも終わり、5月病気味という方もいらっしゃるんじゃないでしょうか。各有原田圭専務も毎年この時期は仕事に向かう足が重くなりがちです。そんな時こそピリッとカレーの刺激で気合を入れましょう。今週もカレーのレビューやっていきます。それではどうぞ。この動画はカレーを愛してやまない私原田圭専務が全国47都道府県のお取り寄せカレーを紹介する企画です。今回のお取り寄せカレーはこちら、神奈川県湘南ドライカレーです。ドライカレーはまだこの企画ではレビューをしていなかったのですが、個人的にかなり好きなジャンルのカレーで、湘南の名店の味を再現しているとのことで、とても楽しみですね。早速調理していきたいと思います。今回はちょっと豪華に牛焼肉をトッピングしちゃいます。完成です。いただきます。メロうまし。ひき肉がたっぷり入っていて飲み応え抜群です。生クリームが入っているためかしっかり辛さは感じるのですが、あまり後に残らない感じです。牛焼肉はさすがにカレーとの相性バッチリです。今週の原田圭チェンジ、今回はココアで味変していきます。もともと生クリームが入っているせいかもしれませんが、正直あまり味に変化がありませんでした。気持ち味わいがマイルドになったかなという具合です。ごちそうさまでした。今回のカレーは辛さは中辛よりも辛め、ルーはひき肉の脂がガツンと味わえたので、この辺で。今回の神奈川県で残りが13都道府県です。カレーの付け合わせもアイデア募集中です。コメントよろしくお願いします。今回紹介したカレーは神奈川県湘南ドライカレーでした。高評価、チャンネル登録お願いします。次回は群馬県森のきのこバターチキンカレーをいただきます。お楽しみに。君は一人じゃないよ。僕らがここにいるよ。いつも胸の中でずっと見つめ続けてるから、何もできないけれど、この